おっちなおっき。来た来たよ。来た。でかい。結構来た来た。でかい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 。同僚と神奈川県西部にやってきたよ。今回も高瀬釣りでウチナを狙ってやっていきます。え、手前で引っかかってるね。隣で同僚の M 君がお預かりしてます。来た来たよ。これしか釣れねえじゃん今日。えこんなに波来るとは思わなかった。なんか最初穏やかでしたけどね。そうだね。俺らが来ると荒れ始める。それが引いたタイミングで行くかだよ。来たよ。来た。でかい。結構あ、来たわ。やったー。メジナゲット。やったよ。よっしゃ、来た。おっしゃー、3つ目だ。餌取られてる。
あ、やばい、入った。来た来た。でかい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 。おおサイズアップお、でかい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 。 M 君に待望のヒット。ええしかしバレてしまいます。今結構でかかったじゃん。今でかかったじゃん。はい、そうだね。満潮だっけ。潮汐を時計で確認していると、今上げ17時45分。じゃあ今さ、満潮何時って言うからさ、時計見てたんだよ。お、結構でかいかも。あれだ、引き波に引き波効果でした。こっちでやった方がいいよ。